はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、武藤優衣です。さあ本日なんですが、診断で追加されたね、前説の剣闘士カオスソルジャーを今回は使っていこうと思っておりまして、デッキを組んでまいりました。このモンスターね、まあ、結構強くてですね、自分のドローフェーズのドロー前に発動できる効果で、まあ、一応だから先行1ターン目はあのドローフェーズのドロー前とかいうタイミングが存在しないんで発動できないんですけども、まあ、高校とかね3ターン目くらいにあの発動していくことになるんですが、手札のこのカードを相手に自慢すると、儀式魔法をサーチできますよと、ドローの代わりに。なので、今回高等儀式術を採用してまして、伝説の剣闘士カオスソルジャーがいればすぐにね、儀式ができるという、まあ、そういう構築になっております。で、このカードがモンスターゾーンに存在する限り、自分のバトルフェーズ中に相手は、効果を発動できないという、効果がありまして、これ結構強くてね、なんかバトルフェーズ中に何か妨害してくるようなカード使えないわけですよ。打点上げるとかコンパトリックとかできないし、あとそれからフェンリルのなんかこの攻撃宣言除外みたいな、ああいう効果も使えないんで、結構ね、優秀で、でしかもね、3番目のね効果がねかなり豪快。通常モンスターを使用して儀式召喚したこのカードの攻撃で、相手モンスターを破壊すると、相手のフィードの、カードを全部デッキに戻すという、これめっちゃ強いんですよね。だからまあちょっと先行1ターンまで出すようなモンスターじゃないんだけど、まあ3ターン目とか高校で出してぶん殴るときめっちゃ強いみたいな感じのモンスターですね。で、まあ正直ね、何と組み合わせてもまあいいんだけど、最初は正直ね、その高等儀式術入ってるから、まあブルーアイズと組み合わせていたんですけど、やっぱね、ちょっとね、ブルーアイズギミックが弱えっていうのがあって今回はね、ちょっとカオスギミックと組み合わせております。これなんでかっていうと、まあカオスギミックってのは墓地いっぱい超えるんですけど、まず挑戦士の方がで、ね、墓地からこいつ儀式召喚できるっていう点、それから、墓地のカードを除外する関係上、カオスギミックっていうのは、宵闇とか開闢、この辺のカードを除外することができる。こいつらを除外するとね、儀式魔法とか儀式モンスターサーチできますんで、まあこれと相性がいいという、ところ、それからまあ白雪とかね、この辺とも相性がいいというところと、あとね、普通にそのこいつを出しただけでは勝てないので、何か他に妨害、要はその伝説の剣闘士カオスソルジャー以外の攻め手を用意する必要があるという点で、まあまあ、ここと相性がいい、まあ、混沌カオスギミックと、今回組み合わせております。だからまあここのエクストラデッキに入ってるね、例えばカオスルーラーであるとかバロネスとか、アンヘルとか、まあこの辺のエクシズモンスターとかリングモンスターとか、この辺が全部出るということですね。だから、こいつらを使って、まあ、原作の剣闘士をちょっと介護してあげるみたいな、まあ、雰囲気で使っていければなというふうに、はい、思っております。まあ、こいつの性能、まあ、ちょっと先行で出すモンスターではないんだけど、まあ、十分ね、性能としては強いので、3番の効果狙っていきましょう。デュエル。スタンバイ。あ、カオスフィールド来てる。いいね。カオスフィールド来てるとね、結構ね、動き方がね、うわ、きめえ。クソカードきたー。クソカードきたー、まあ、ちなみにカオスなんで墓地越えないとマジできついです正直きついです。どうしよっかな。金テレ打って、まあ、こうして、これどうすんのがいいのかな、これ。ドヤ顔サイコエンドパニッシャーですかね、これ。ドヤパニ。まあれだよな、何やったところ多分展開できないから、ドヤパニじゃない。まあ、しょうがねえからドヤパニするわ。でディアノ効果で、オーガの方の方出して、でディアノートも除外されちゃうけどしょうがない。で、8と3で11と、ほいほい。さあ俺を守れ、サイコエンドパニッシャー。いやー、かっこいいね、サイコエンドパニッシャー。このデザインめっちゃ好きだわ、このなんか、なんだろうな、ちょっとごちゃごちゃしたこの感じね。さあディメンションアタックと適用か、なんかクシャトリアかな。まあ、スプライトもね、いるけど、ディメンションアトラクター入ってるパターンの場合は、さあ、多分クシャトリラか。サイキックビースオッケーで、フェンリル城、あ、強えな。まあ、でもフェンリル効かないから大丈夫か。フェンリルは効かないから多分大丈夫。で、フェンリル、はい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 。まあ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 、まあ、3500、まあ、実質600上がるから3、4100。
4100が突破されなければ多分大丈夫。まあ、クシャトリーナ単体だと多分ね抜けないんですよ、サイコインとパニッシャーを。まあ、だからサイコインとパニッシャーを抜くためには打点で多分ぶん殴るしかなくて、4100って出んのアンセリオンとかかな、多分アンセリオンとか入ってると、まあ、アンセリオンでぶん殴るとかはできるか一応。まあ、他のあのモンスターは多分効果受けないから。あ、トマホーク、なるほど。え、トマホークからこれ何が起きる、これシンクロチューナーとか入ってるやつ。でもチューナー入ってたらアトラクター微妙だよな。はい、でまあトマホークでめっちゃトークン出る、めっちゃトークン出てきた。トマホークはこれ何をしてくるんだ。まあ、ここからはいろいろ何でもできそうだけどな。サロスエレスとかで処理されるパターンか、またはなんかご素材アライバルとか出てきたらやばいか。ご素材アライバル出せんのかなこれ。なんかよトマホークからご素材いけんだけど、4素材ぐらいしか無理じゃなかった。確か4000だって超えなくね。リンクスパイなんかアライバルみたいなことしてんな。いやでもバトルフェンス開始時にさ打点が上がるからこいつは4100まで。いやでもねアライバルでは突破できないと思うんだよね、おそらくね。うん、多分大丈夫。サロス入ってたらやばい。だからフラグ立てるのやめろ。サロス入ったかもしれないからフラグ立てるのやめるかもしれない。あやべ。やるやん。やるやん。まあまあトマホークあるから大丈夫か。トマホークあるから大丈夫。打点が、ダメージゼロになるやつね。で私はこの盤面をまくっていかなければならない。まあ、伝説の剣闘士カオスソルジャー君対戦、まあ、一応効果使うか。儀式魔法を持ってきたよという効果なんかある。これはドローフェーズ開始前に、あープリペアね、オッケー。ドローフェーズ開始前にドローの代わりに儀式魔法を持ってくるという効果ですね。カオスソルジャー君、カオスソルジャー君打点抜けないんだよな、クルノギアスの。あいつは抜ける、あいつは抜けるで、高等儀式、まあ、とりあえず全部戻す一回。打点的な問題で一回全部戻してたらな。高等儀式術を発動で通常モンスターを使用して伝説の剣闘士カオスソルジャーを儀式召喚。シュン、逆かっこよ。召喚ムービークソかっけ。ちょっと余計なことする前に普通にこうやってぶん投げますか。とりあえずバトルフェイズ。さあこのモンスターはバトルフェイル中に相手は効果を発動できません。そして相手モンスターを破壊した場合、カオストロジャーの効果によって、あれ、あそうか、対象に取らない効果受けないのか、決めやばキモ。クルナギアスとかいうモンスター激キモいな。しっかよ、やべえ、ちょっと普通にミスったわ。効果受けないのか、なるほどな。対象に取らない、対象に、対象になる効果は受けるけど、対象にならない効果受けないみたいなね。キモいですね。まあ、対象に取ればいいんですよ、つまり。マグナムートですね、とりあえずは。まあ、あんなモンスターは多分、どうとでもなると思います、おそらく。はい。グルヌギアスなんて、もうなんか、あと何もしないから、挑戦者の方持ってきて、ワンドローは入れた、ワンドローは入れるか。サイコエンドパニッシャーは一応ちょっと、戻しといた方がいいかな。これでさ、まあ、あとは、まあ、ちょっとした制圧場面みたいなの引ければいいんだけど、なるほどね。まあ、とりあえずマグナムといくか。マグナム出していく。で、相手の墓地のディメンションアトラクターゲームから除外して、マグナムビートセイバー、これドルイド持ってきてたら一応サロスは処理だな。まあ別にいいや、あんなモンスターは多分いつでも処理る。で、ルベリオンで出して OK。 これディンゲルスでも処理ねえの、うざいな。サロス、まあ相打ち取ったりね、いろいろあんだけど。そうですね、一回これジアンデッドヴァンパイアかましに行く説あるな、結構。いや、まあ何も起きない可能性あるし、微妙か。微妙だな。まあいいや、エンドで。
ちょっとサロスしょれませんでしたが、多分サロスは多分ね大丈夫だと思います。うん、多分バルドレイクもってきといて、まあバルドレイクでもドルドブルの方がいいかもしれないけど、対象に取る子からもんな。ドルイド持ってきて、で今次のターン絶対にサロスはしょれるようにしといた方がいいな。であとは知らん、クシャトリラ意外とこの3000打点超えるのむずそうじゃない。あとバトルフェーズ中効果発動できないから、なんかフェンリルとかの効果でこっちの顔数字しょれない説あるからね。バース鬱陶しいな。まあいらないか、これドローしとくか。一応ドローしといて、でバトルフェーズ中出すもあったかもな。いやこれバトルフェーズ中出すだったかもしれないな。まあいいや、多分大丈夫でしょ。そんななんかペンデレごときからこの盤面突破されんや、知らんけど。まあ、3000横3000縦あるからね、意外と強いかなと思ってるんだけど。で、フクラクイン効果発動、マグナム、で、フクラクイン効果発動、ドロー。まあ、こんだけあったらね、多分大丈夫だと思います。はい。で、ワンドゥルー、オッケー？で、マグナムビートセーバー出して、で、効果発動、まあ、これはフェンリルの効果が発動されちゃいますけれども、まあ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 、そのぐらいはね、勘弁して差し上げましょう。さあ、どうする？ユニコーンね、OK？ ユニコーン OK？ で、バースで召喚 OK？ で、ユニコーン召喚効果 OK？ あ、OK、OK。な、これでパーピアスとかパライドスがないから全然大丈夫だな。言うてはそんなに脅威ではない。パーピアスが来たら結構世界終わりそうだけど、これアーゼウスはしてくんのかな。これまあゼウスしてきてもドルイドいるから、まあしょれるし、多分微妙だよね相手。ディアブロシスか、オッケー。まあエクスタ抜かれるのはまあ正直そんなにまあしょうがないかな。うい、サイコエンドパニッシャーね。まあ抜けないもんね、もう多分相手サイコエンドパニッシャー抜くギミック入ってないんだろうな。なんでサイコエンドパニッシャーは知られました。サイコエンドパニッシャーの恨みめっちゃ張ってるな。さあこれ儀式魔法サーチできちゃうよ、次のターン。またやばいんじゃねえか。さあドルイドブルームうっとうしいね。どうしますか、ドルイドをショルト。あーエンドね、なるほどね。はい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 。ゼウス重ねるとかもしないんだ別に。まあ、したところでドルイドが行かれるだけなんだけどね。まあ、ルベリオンかな。ルベリオン持ってきてドルイド持ってきてみたいな感じかな。さあ、これでですね。忍びネクロ。なるほど。まあ、とりあえずですね、ビーステッドルベリオンの効果を発動し、まあ、とりあえずビーステッド持ってきますと。OK？ で、儀式魔法も持ってきますと。まあ、ちょっと儀式モンスターおらへんのやけども。どうしよっかな。これ、一回、ティアナのシェイレーンだな。で、シェイレーン効果発動して、特殊召喚して、忍びネクロ落として、はい。で、サロニール効果で、もう、黄色の落として、とりあえず一旦アンヘルだな。これがドルイドブルームを巻き込む時のアンヘルのパワーだって見せてやるよ。とりあえずアンヘルを爆弾させて、でアンヘル効果、特殊召喚成功時、相手のカードを除外するにドルイドブルームの効果も発動して、ディアブロシス、ドルイドで相手のサロスを墓地送る。オッケー、はいはい。でフクラクイン効果発動、ディアブロシス戻してあげるよ。戻して差し上げよう、ディアブロシスは。そして、デクレラーディバイナーを召喚、効果発動。これアーデクじゃね、これアーデクだわ。これアーデク送ってさ、これでさカオストじゃ持ってこよう。
で、儀式モンスター持ってこれるんで、カオスソルジャー持ってきて、で、ワイバー出して、忍びネクロ、除外し、したらまず出てこないか。これ効果じゃないもんな。で、こうで、で、バロネス出して、まあ、ダブルアンヘルでもいいんだけど、で、バロネス出して、はい。おい。これ完全に、なんか、添えるだけだったけど大丈夫かな。で、ワイワースター。まあ、でも、まあ、初手活躍してくれたよ。2ターン目活躍してくれたと思うわ。割と、カオストロジャー君。2ターン目か、3ターン目か。で、相手のバース破壊。そして、手札の、挑戦士のホーガーを発動。一つの魂は光をいざない。一つの魂は闇を導く。やがて、二つの魂は、カオスの光を作り出す。伝説の剣闘士、カオスソルジャー降臨。かっこいい。ニョキってなるのちょっとかっこいいね。さあ、バトルフェイス。うわつえ、見よ、この最強ワンメン。伝説の剣闘士、カオスソルジャーは添えるだけ。対戦、ありがとうございました。よしよしよし、カオスフィールド来てるときっちゃん強いんだよな。カオスフィールドでなんかあのリンクとかあのシンクロとかあのしていくと勝手にカオスストロジャーと儀式がサーチできるんでね、このカードがね一番強いですね。はい、最強です。で、伝説の剣闘士カオスソルジャー持ってきてからルベリオンを使うとカオスフィールドのカウンターが乗ると。おー、あまりも強い。で、マグナムーティングで、これはもうカオスフィールドいらないからカオスフィールド切ってよくて、これね、これもなんかフォクシチューも相性いいからね、カオスフィールドとめちゃめちゃ。あ、うららきつい。なるほど、うららは意外ときつい。うららきついが、まあとりあえず、あ、そうか、これで発動できるのか。相手のうららにも反応していく。で、口頭儀式じゃないと儀式できんな。口頭儀式持ってくる。これどうしよう、どうしよっかな。これ難しいところですね、非常にね。ランク8しに行く説は結構あるな。で、はい、で B セットルベリオン効果発動したい。なんかあるね、なんかあるな。なんだろう。あー、抱擁か。まあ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 、しょうがねえか。めちゃめちゃ撃たれるんだけど、きついな。こんな動き止められるとさすがにきついな。はい。OK？ OK？ え、ちょ、一回ジアンデッドするか。ジアンデッド死にエクセス結構ある。口頭儀式発動。多分儀式は方はもう一回持ってこれるんだろ、多分。で、伝説の剣闘士カオストロジャーをブルーアイズホワイトドラゴンを墓地に送り特殊召喚。ジャヒーン、かっけー。この召喚ムービーめっちゃかっけーな。まだあるね。え、もしかしてまださ、まだ無限紅葉とかある、エフェクトベイラーとか。今あったらあったら打たせるか。レベル8のモンスターに対してオーバーデイネットワークを構築。エクシーズ召喚、現れをジ・アンデッド・ヴァンパイア。効果発動。オーバーレイユニット1つ使い、デッキ、お互いのデッキトップを4枚、墓地猫やし、決め決め、うらら、法要法要ってことバカキモいやん。まあさすがに止まりますね、さすがに。まあまあまあ、しょうがない、いいだろう。まあでも言うて、ゾウジあるし、マグラムートのサーチあるし、まあなんとかなんじゃない、多分なんとかなると思うわ。うん、まあ、G 多分裏の2枚はないだろうか。 G 通りそうだと思うな。これフェンリル特殊された時のこと考えてドローフェーズに打つか、賛成の際ケアするかなんだけど、フラクトール、なるほど、鉄銃か、スプライド入ってると思うけど、鉄スプですかね。新環境なんか強そうとか言われてますよね、鉄スプね。まあ鉄スプじゃない、まあ鉄入ってないと別にスプライドが十分強いっていう説あるけど、まあでもこれバンバン墓地送ってくれっから、あのカオスフィールドがたまるマナ手札のカードな、フィールドとかテクだから、バンバンカード墓地をくれるから、多分ね、意外とね、サーチできるわ、次のターン。さあ、ケラス召喚か。なるほど。
バルドレイクはね、多分出しておいた方がいいね。リンクモンスター出てきた時、そいつまあ吹き飛ばした方がいいと思うから、ブルーアイズをゲームから除外して出していくスタイル。あー、墓穴か。なるほど、墓穴ね。じゃあ G は通るね。あいつハンド強いな。危ねえ、よかったわ。バルドレイクから入ってゾージーから投げて墓穴って言われてたら結構危なかったな。はいはい、まあ、G 通れば多分さすがにこのアドバンテージ差だったらいけるんじゃないですか。でケラス効果、え、これで俺手札裏なとか言われたら怒るけどね。さすがにこれ、さすがにキモいけどね。これはこれは通してよ。じゃあそんな俺のカード無効にしてきたら俺これは通してね。あ、オッケーオッケーオッケー、危ねえ危ねえ。まあ、G 通ったら多分ビーステッド入ってるからね、多分ね、そんなにワンキルされないと思うんだけどね。まあちょっと60枚だからあれだけど、はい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 、いいでしょう。いらないね、いらないね、カイビャック君。今そんな焼き出さなくていいから大丈夫、アドレ来てくれれば。まあでも一応あれか、挑戦士の方が、あ、裏ライン、はい、間に合ったー、間に合ったー、間に合いました、ありがとうございます。さあ、なかなか辛いんじゃねえかこれ。ダウナードアーゼウスとかするしかないやつかなこれは。ダウナードアーゼウス取られたときついか。でもはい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 、いいでしょう。ダウナードアーゼウスもまあまあきついが、はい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 、いいでしょう。なんか縛りかかってないもんね別にね。あ、でもダウナードアーゼウス、ダウナードアーゼウスはできる多分。いや、できねえか、うらら投げてるよ。あれ、裏投げてると多分ギガンテックの制約って勝ってるよな。とりあえず儀式魔法をサーチしましょう。さあ、儀式魔法をサーチ、これで挑戦士の方がを手札に加えていく。さらにカオスフィールドを発動。カオスフィールドの発動時の効果処理としてデッキからカオスソルジャー儀式モンスター1枚を手札に加えることができる伝説の剣闘士カオスソルジャーを手札に加えていく。さらに挑戦士のホーガーを発動。挑戦士のホーガーによりカオスソルジャーを墓地より儀式召喚、素材とするのは海白の戦士と宵闇の戦士、宵闇の騎士か、海白の騎士と宵闇の騎士、このカード墓地を送り、あらあらろ、パーフェクトカオスソルジャー降臨。カエビ役と宵闇を素材にしたカオスソルジャーの効果は、相手のモンスターをゲームから2枚除外することができ、ハンドを1枚除外することができるとかいう地獄みたいな効果を持ってるぜ。さあ、ギガンティックスプライトのもうゲームから除外していく、強すぎ。フェルジット OK、 1枚ドロー、1枚デッキモンス OK。 ビーステッドバルドレイクの効果発動。ビーステッドバルドレイクの効果により、これはですね、一応儀式魔法の方がいいか。海白の騎士をゲームから除外し、このモンスターを特殊召喚。そして、特殊召喚成功時、海白の騎士の効果。高等儀式を手札に加え、まあ、ちょっと、ブルーアイズちょっと除外しちゃったんで、もう無理ですよね。フェアリテイル白雪を攻撃表示召喚。そして、白雪とバルドレイクを使い、新規の召喚。何？中の嵐で新規の召喚だと。あらあらろ、カオスアンヘル、シンクロ召喚成功時、効果発動。相手のフィールドのカードをゲームから除外していく。ブイーガンマバースト。なるほどね、バトルフェイズだ。さあ、貴様のライフは残り1500。自分の墓地の白雪の効果発動。うわー、こいつそろそろ禁止になりそうとか言われてますね。ダイレクトタック。まあ、ちょっとカオスソルジャーそんなに活躍してるかと言われると微妙だけど、まあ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 、まあ、いいでしょう。蹴るべくだけあるけど、なんか刺さるデッキであれ。なんか意外と蹴るべくってさ、刺さる場面、急に来る時あるじゃん。相手のね、手札デッキからカードが、墓地を送られた時はいいんで、なんかまあ限定的ではあるんですけど、意外と刺さる場面はあるんで。さあ、クシャトリはユニコーンから入ってくる。またトマホーク型なのかな。まあ今やれることマジトマホークしかねえからな。
さあバース効果でフェンリル出てくるキモい激キモムーブしてきた、まあ、召喚器は使ったでフェンリル効果で、まあ、とりあえずライズハートとか入ってんのかな。あフェンリルでフェンリル、なるほど、あら持ってんのね、なるほどですね。これはレベル7が4体並びますね。どうなるんだこれは。ディアブロシスなのかな。シャングリラ、うわディアブロシスくせー、ひめえマジで。ちょこの動きマジで決め。まあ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 、許そう。ディアブロシスな、モンスターゾーン二面封鎖で戦ってもね。地盤沈下やめろって、マジでキメえわこのデッキ、キモい。本当にキモ い, いやこれ面白いと思って作ってるとしたら、これ頭バグってるだろ。これがおもろいと思ってさ、カードデザインしてるやつマジ頭バグってない、これ。はいはい、神ゲー神ゲー、はいはい、遊戯王は神ゲーね。もうマジでちょっと一個言いたいのは、クシャトリアというテーマをデザインしたやつマジで消火器でぶん殴ってやる。